げえよ、みんなこっちに向かってきてますね。これこそね、キャンプしてしかできない、こんな究極のね照り焼きはないから。サイトへ行きますね。ああ、緑が綺麗でいいですね。ああ、着いた着いた。ゆうちゃんたちちょっとペットサイトで遊ばそうかな。さあ、うわうわ、ハブでっかい。はい、こんにちは。アスキテラックスです。めちゃくちゃね、芝が綺麗なね、いいサイトですよ。こっちはワンチャンサイトになりますね。天気もね、そこまで晴れてないんでちょうどいいぐらいですね。涼しいです。心地がいい。鳥のさえずりもね、ここもバッチリですよ。しかもめちゃくちゃ貸し切り。最高やわ、この静けさ。もう本当にね、誰もいません。最高。よし。めちゃくちゃ静かですよ。こうやってたまにね、向こうの遠くからバイクの音が聞こえるぐらい響いてますね。チュチュチュテレビ大阪、チュチュチュテレビ大阪、チュチュチュテレビ大阪。よいしょ。よいしょと。よっしゃ。寝床 OK。よし。いい感じや。あれ、何これ。なんでこんな。
腹すいた。はい、設営の方できましたね。静かでね、いいキャンプサイトです。最高ですよ。でも私のお腹はグーグーなってますね。もうお腹空いたのよ。お腹空きまくってるんでね、ここまで来るまでにね、もちもち草餅さんの店舗があったんで買ってきましたね。私大好き草餅です。めちゃくちゃ大好きなんですよね。本当はね、団子の方が買いたかったんですけど、団子売り切れでがっかり。まずはこちら、笹団子いただいてきますね。笹団子前にも食べたことあるんですけどね、確かこちらがないですね。これお初じゃねえかな。めちゃくちゃ柔らかい。いただきます。なんか変わった感じに。何これ、食器が重いしいですね。美味しい。緑茶と合います。もちもち草餅いただきます。なんか小判みたいな感じになってるのかな、モチーフが。うまそう。こちらはつぶあん。あんこのうまさがまた際立つ。これすげえ。餅薄めでね、あんこ勝負って感じです。めちゃくちゃ美味しい。あんこがうまい。もうこいちゃった。ずっと転がって。何食べとる？でこれめちゃくちゃ早い。そしてこちらにもすげえよ。みんなこっちに向かってきてますね。この子も向かってきてる、私のところに。どこ早すぎて自分がね、もうこっちもほらちっちゃいのが来てる。わかる？これちっちゃすぎるかな。ほら、もう足元、こんな足元にいますね。もうめちゃくちゃ早い。もうね、ゆっくりした時間を過ごしてますね。めちゃくちゃいい感じです。ほら、めちゃくちゃいい。たまりません。贅沢ということでね、もうお腹もねグーグーなってるんで、早速ご飯の方作っていきたいと思いますね。今日の晩ご飯は照り焼きチキンバーガーになりますね。私ね、高校生の頃から
モスの照り焼きチキンめちゃくちゃ好きだったんですよ。照り焼きチキンバーガーめちゃくちゃ好きでね、モス行ったら照り焼きでしたね。それぐらい私照り焼き好きなんですよ。もうそれをねガツガツといっぱい腹いっぱい食べたいっていうのが夢だったんで、早速今日はねその夢を現実にしていきたいと思います。さあ作っていこう。さあお肉の前にねじゃがいも断ち切っていきたいと思います。まずはじゃがいも、玉ねぎ切っていきましょう。これがまたうまいんだからねえ。よしよし。この玉ねぎね焼いたやつがまたこれうまいんだわ。これうまいんだわねえ。このお姉さん美味しいよね。見てるお姉さんたちは美味しいよね。よっしゃ。全然足らへんこれ玉ねぎねえ。お肉に対しての玉ねぎの量が全然違うっていう。まあないやつもあっていいでしょう。うわわわ怖い。よっしゃ OK。 食べやすいのとあと火が通りやすいようにね筋切ったりしてますね。分厚いところがなるべく均等になるようにしてます。今日は照り焼き三昧。私の好きな照り焼き三昧たまらんな。しかも天気もいいですからね今日最高やわ。明日もずっと晴れるでしょうこれのままだと。よだれが出た。よっしゃ。視聴者さんを裏切ってごめんなさい。よし OK。 今日はね松ぼっくり拾ってきたんでこいつの手も借りましょう。松ぼっくりに火がつきさえすればもうあっちゅう間だからこれね。松ぼっくりの上に用意してきた麻ひもねちょっとこうやってほぐしてケバケバにしちゃいます。これでいいんじゃねえかな。なんとかつくかな。つくかな。ちょっと不安ですがやってみましょう。ここのキャンプ場は視聴者さんとね芸人さんがよくじゃないな来たことあるって話されてましたね。芸人さん元気ですか。よっしゃ。火の方つくかな。じゃりゃおついた。あれ消えるかい。ちょっと待ってくださいよ。これ松ぼっくりが下にありますからねなんとか持ってくれると思うんすよね。この木がまたこれぶっといなこれもっと細かく切れよって思うかもきっとねそういう方多いと思うんですよね。あずきデラックスもっと薪割って細かくしろよ素人かほんとよくね思われてると思う。めんどくさがりの私はねこれでなんとか木の方に頑張ってもらいたい。やばい消えるんじゃねえか。消えていってるうわあっちゅう間やっていうかこれ今日来た。あれ松ぼっくりになかなか火がつかない。しけてたんかなこれ松ぼっくりちゃん。松ぼっくりに火がなんとかついたっぽいぞこれ。危ないこれお願いこれは大事にしていかなきゃ。
それではまずはポテトをいっちゃいますね。ポテト、皮付きポテト、ドーンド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 ン、ドンキホーテ。あのドンキホーテの音楽も本当に耳に残りますよね。絶対残ると思う、あれ。ドンキホーテ何言ってるんやわし。よし。焚き火の暑い季節になりましたね。ていうか、なんか空が止まってる感じがする。時間が止まってる感じがしますね。なんかここ静かすぎて最高やわ。焦げちゃうわ、そんなもん。あ、焦げてきた。もういいでしょ。こんなもんでいいわ。よいしょ。ちょっと待って、熱いっていうか熱い。よーし、玉ねぎいっちゃいますよ。これ玉ねぎがねバラバラになっちゃうんですよね。熱い。うわ、爪楊枝刺してるわけじゃないんでね。よっしゃ。オニオンちゃんがうまそうやわ。おお、高温油。これで何度ぐらいなんやろ。恐ろしいわ。やばい、これ玉ねぎのめちゃくちゃいい香り。やばいよー。熱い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 。まあ料理人ってすごいわ、本当に。熱くなくなるのかな、こういうのが。本当感謝しかないわ。よし、もうそろそろいいでしょう。うまそう。めちゃくちゃうまそう。よし、向こう置いてこよう。よし、鶏の方焼いていきますよ。おお、ちょっとね強火すぎるんで、これでちょっと火を下ろしたりしてね、調整していきます。よいしょ。じっくりね、ゆっくり火の方を入れていきたいと思いますね。今回ね YouTube 見てきたんですけど、皮目をね9焼いて、皮目じゃないところをね裏を1焼くって言ってましたね。あと蒸すって言ってました。蒸すことによって柔らかく仕上がるって言われてましたね。油はそして拭き取る。うわおお、油を燃やしちゃう。うまそう。最高やんこれ。じゃあ蒸らしていきますよ。丸いっちゃいますよ。おっしゃ、できましたよ。お、いい感じやわ。よし、揚げていこう。うまそう、めちゃくちゃうまそう。よっしゃ、キッチンペーパーで拭いていこう。またこれ何回拭いていくんやこれ。今日はリセット何回するのこれ。よっしゃ、よいしょ。よっしゃ、蒸し。
蒸してけ蒸してけ。よいしょ。ワンちゃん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 ペヤングワンちゃんワンちゃんワンちゃんご飯。おおおおおお。よっしゃ。ちょっと帰ったろ。うまそう。うわ、いい香り。焼き鳥の匂いですね。これこそ鶏皮やわ。あ、鶏油がね、もうこってこて、すごいのよこれ。鶏油の収集です。うわー、すげえ。油の量がもうね、ほんと半端ないのよこれ。どんだけこれ。飛び出す鶏油はね、集めておきますね。そして丸で蒸していきます。よし、できたよ。はい。何枚焼くんや今日は本当に。あ、大忙しい。よし、次はね、つけだれっていうかね、タレの方作っていきますね。こちら鶏油少々入れて、隠し味的にニンニク少々だけ入れちゃいます。刻みニンニクドーン。そしてここにネギですね。ネギ刻んだやつ。よっしゃ。炒めちゃうよ。うまそう。いいネギの香りがするわ。ここにこのすき焼きのタレいっちゃいますね。すき焼きのタレ。よっしゃ。こんなもんでいいか。足りるかな。ちょっとね。そしてまた追い鶏油いっちゃいましょう。これが味噌ですよ。鶏油。よっしゃ。よっしゃ。ちょっとね、こいつは置いときます。そしてね、つけ焼きしますね。ちょっとつけ焼きの準備をしなければ。忙しい。よし、こいつはちょっと一回ネタさせたやつはこっちに置いて、網、次網、あちゃあちゃあちゃ、当たり前や。鶏を持ってきました。うわ、すげえ油。この油もったいない。この中入れちゃう。うわ、すげえ油。やばい。これやばいよ、今の量。よしよし、これでね、ちょっと網でつけ焼きしていきます。次はね、軽くですよ、これはもう。よっしゃ。よいしょ。よし、2度ね、これつけ焼きしちゃいます。よし。うわっちゃ。おお、やばいよやばいよ。おじさんやばいわこれ。よっしゃ。はい、この子ね、もう一回つけるよ。よいしょ。はい、つけたよ。はい、次いっちゃうよ。このちょっと焦げた感じがね、これがまた美味しくなるんですよ。これ鶏のうまいとこよ、これが。よし、よいしょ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 。これこそね、キャンプでしかできない。家じゃこんな豪快にね、なかなかできないですからね。周り汚れちゃうんで。よっしゃ。
し、もう一回くぐらせよう。おりゃ、こんなうまいのないよ、言っとくけど。こんな究極のね照り焼きはないから。よっしゃ、できた。あとはこのタレを煮詰めていくだけですね。はあ、疲れた。ちょっとねすき焼きのタレ足らんやろこれ。よし、こんなもんでいいでしょう。オッケーオッケー。はい。ああ、暑かった。やっと終わったよ。今のは一体何だったんでしょう。こいつはね私の念願ですね。ほんとうまそう。よし、挟んでいこう。よっしゃ、乗せていこう。うん、うまい。うまいぞ。よっしゃ。うん。そしてこいつですね。この照り焼きちゃんをこのタレです。このタレにまたくぐらせる。これ片面の方がいいかな。これ味濃すぎるかもしれません。もしかしたらちょっと取っとこう。これよっしゃ。だかあかん、ちょっとこれあかんやろ。よし、そしてねこのマヨネーズかけて完成です。マヨビーム多少ですね、これも。これ多少って言いながらかなりかけちゃってるから。よっしゃ、はい、仕上がり。これ絶対美味しいですよ。このね鶏、これ絶対うまいってね今回確信してるから。本当に家で焼くやつより美味しいわ、きっと。よかった。あ、辛いとか食べた。この玉ねぎちゃんもねのせちゃいましょう。そして次はねちょっと片面だけにね照り焼きソースつけていきます。いろいろね焼いたりもしたんでつけ焼きもしたんでね。よっしゃ、これ好み方あかん。こっちの方がいいっしょ。ギトギトのね感じ。このギトギトがうまいのよこれ。どうだいどうだいなんかやっとんね。よっしゃ、よし、全部作っていこう。よし、完成しましたね。ああ、もうちょっと汗かいたわ。よし、ちょっとね濃くならないようにちびーっといっちゃう。よしよし、オッケー。ちょっとこれでガチャガチャしてさあ、幸せてんこ盛り揃いましたよ。これは私の高校生の頃からの夢ですね。嬉しいわこれ。さあ、いただいてきますね。いただきます。いただきます。いただきます。よし、皆様お疲れ様です。本当にね、皆様お仕事も勉学も皆様お疲れ様です。いろんなことにお疲れ様。いただきます。あー、香りがうめえ。幸せ。
よっしゃ、食べてこう。まずはね、こちらこの和がらしを入れてやるんですよね。こっちは和がらしのいってみようかな。いただいちゃいますね。顎外れるわ。ちょっとこれ押さえとか。抜群。鶏がね、めちゃくちゃ柔らかい。やっぱりね、 YouTube 先生が言ってたようにね、皮目を9焼いて、そして裏面が1、そしてあとは蒸しですね。蒸しが効いてんのかな。そしてこの網で焼くことによってね、香ばしさが足されてますよ。めちゃくちゃうまい。最高やないかいこれ。和がらしきてます。うまっ。めちゃくちゃジューシー。肉がね、パサパサになってないですよね。もう羽が生えて飛んできそうですね。幸せすぎる。よっしゃ。さあ次はね、こちらしその方をね挟んでいきたいと思います。私ね、しそめちゃくちゃ好きなのよ。これ枚だけにしとこう。よし、このギト、これモスのこのタレのさ、レタスについたやつ、これコテコテのやつ、この感じよ。いっちゃいますよ。しそ合う。しそありですね。香りがまたいい。うまい。たまらん。虫がまたいっぱい飛んでるわ。もうほんとね、虫の季節ですよ。なんやろこのブンブン言うてんの。どこもうとりあえず食べや。もうゲップゲップ出してますね。もう限界です。これでもうね、やめときましょう。うわタレが。よっしゃ、締めをいっとこう。大葉ね、いい香り。こいつも大葉入れちゃいます。あっぱれあげちゃおう。自分にあっぱれ。もう腹が炭酸と
さあワンちゃんご飯ですねって言いたいところなんですが、雨の音がしてしまう。雨の音がしてる。雨音がね、なんかシェードを叩いてますね。まあこんなことね嘆いたって仕方がないです。ワンちゃんたちにご飯あげましょう。ほらお待ちかね。遅い。もう不正やもう不正したら遅い。まあ今不正好き。わし不正好きやわきっと。不正かわいいわほら。不正不正。よしよしよし。はいはいはい。よっしゃ。ああ雨降るなんてほんま。でもね明日は止んでるでしょきっと。朝は止んでてほしい。もうゆずちゃん全量食べちゃってますね。すげえ早すぎやわ。超高速。雨止んでください、雨止んでください。これってもしかしたら視聴者さんのなんか呪いじゃないかな。視聴者さんがいつもなんか雨降ってあずきデラックスチャンネル雨降れ雨降れって思ってんじゃねえかな。まあそんなこと嘆いてもね仕方がないんで、もうねお腹もいっぱいで満足です。あとはねもう寝るだけです。サイドウォールねこれ2面だけだと寂しいんで、ちょっとこっち側もね雨が降り出してるんで吹き込みそうなんで、こっちもつけたいと思いますね。今日は4面じゃなくてもいいかな、3面ぐらいでいいと思います。ここの間はまあ吹き込んでも大丈夫でしょう。ちょっと荷物をこっちに移動させて、明日の朝は止んでるでしょう。お疲れ様です。今日も一日お疲れ様です。ここのキャンプ場はね夜になるとフクロウの鳴き声とかが聞こえるらしいんで楽しみに来たんですけどね楽しみで来たのに本当にほうほうとかなんかね聞こえてくるかなとか思ってたら、今はねもう雨音しか聞こえません雨音ばっかり。しかもね朝方はねリスが出るらしいんですよ。リスもねかなり朝早く起きてちょっとリス探してみようかなとか考えてたんですが、もう、明日の朝は止むでしょうきっと。リスさん探しに行こうかな。今日はね美味しいものも食べれたし怪我もなかったしいい一日でした。幸せやわ本当にね。皆さんもいい一日をです。これからもねいつもご視聴ありがとうございます。そしてねコメントの方いつもありがとうございますね。コメントの方でねいつもねもう力をもらってます。本当にねコメントがないとね慣れてくる時ありますからね。嬉しいって思うんですよねやっぱり。いつもありがとうございます。そしてグッドボタンもありがとうございますね。それではもう寝たいと思います。皆さんもねいい夢見てください。おやすみなさいです。失礼しますね。失礼します。もう寝よう。もう寝ます。寝るね。寝る寝る寝る。雨止んでよ明日はめちゃ降ってきてるし
と思ってね、ちょっとピッて捕まえたら、もう手のひらにもうこいつです。ひるちゃん、ひるちゃん、ひるひるちゃん。